スポーツショップマスター井上です。今回はミズノプロ公式オーダーグラブ、こちらの修理前ですね、アップしていきたいと思います。よくですね、使用していて懐かしいグラブっていう形なんですけども、また使用したいとご希望いただきまして、全レース交換、そしてヘリ側の交換、グリスとですね、ゴムのりがありましたらゴムのりの交換の方もしていきたいと思います。新規一点でですね、レースはレースのカラーを変えつつっていう形となっております。そしてですね、綺麗に使っているんですけれども、クリーニングとメンテナンスもしつつ安心してお使いできるグラブに仕上げていきたいと思います。